はいどうもピオキングです。今日はですね、改造された1の1とトロールコースやっていきますか。で今日動画の最初はですね、一発マリオじゃないんですけど、この1の1フラワーを取ったらいけないと思うんですよね。多分そんな感じのゴール条件来るでしょ。あれ何も来ないね。え何じゃ何ですか。じゃあ一旦フラワーを取って最後まで行ってみる。最後まで行って、まあ4つ目の土管はねいつもの通り入れるんですけど、こっから分かった、最後にチビのマリオじゃないと通れない隙間かなんかあんのかな。多分そんな感じでしょ。ちょっとゴール見てみよっか。あやっぱりそういう感じだね。ということでフラワーもキノコも取ったらダメっていうことが分かったね。これはなかなか面白いね。面白いけど意外と簡単。下にキノコまで動いてんのか。これはちょっと難しいかもしんない。クリア率はね 1% ちょいぐらいでね、意外と難しかったんだよね。おっ、あ待って、取る、取ってしまう、取ってしまう、取ってしまう、危ねえ危ねえさあここはキノコをきっちり置きでいこっか。タイミングだね。リズム帝国だよ。ここうまいよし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 。でここもきっちりすり抜けていこう。ほっよし、おい、いや取ってしまった、いやだもう、いやだでここさ最速クリアをね20秒ぐらいでクリアした人がいたんだよね。マジすごいよね。20秒って言ったらあと10秒でクリアしてるんでしょ。ここきっちり受けていこう。そうここに隠しブロックが出るのは知ってたんだけど、まさか普通のこのキノコとかは思わなかったね。ほいでここはちょっと避けるね。ほっよし、ここもジャンプしておきます。うわ待って、もしかしてこれ全部キノコ出てくんの。あそういうわけじゃないのか。ここ難関じゃない。どうしよう、ここめっちゃ難しいな。この真ん中通っていく、いけるはずだよ。ちょっとキノコ抜いていくよ。ほっあはなー、ちょっとここ難しいよね。勢いつけていった方が良さそう。こうやった、何キノコが襲ってくる、キノコが襲ってくるか、早く逃げよう。いやこれで大丈夫、うまいさてあの一マスのところにジャンプしますか。こういう感じ、よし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 。そしてこれいけんのかな。ほっよし来た、ここはジャンプしてジャンプしてこう、よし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 。でここはもうクリアできたよ。いきます、こっからジャンプすればいけそうだね。おいなあおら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 。さあここまで来たんですけど、ここだよね難関が。こっから勢いつけていく感じだよね。おいやったこのコース結構難しかったな。それじゃあどうもありがとうございますと言いたいとこだけど、20秒を目指していってみよう。僕もね一旦クリアしてるから、これでもしねクリア、はい、それじゃあ次のトロールコースはこのコース、ウィンターファンダーランド2。この雪のステージは他のコースとちょっと違うのが、雪玉が出るんですよ。その雪玉を駆使しながらこのコースを攻略するっていうのもね結構面白いんですよね。まあそれが出るかどうかわかんないんですけど、それじゃあ早速やっていきましょう。ビビっためっちゃビビったし、今速攻で今だいぶね音量下げさせてもらうけど、めっちゃビビった。じゃあここはまず上のこのファイヤーを取っていこう。この花を取っていって、今あーとか言われましたけど、こっち違うのかな、どうなんだろう。いやこれ取らなさいけないよね。うん、こっちで多分合ってると思うんだよね。そしてこのハテナブロック叩く、 USA 取らないけっぽい。なんでなんでそれじゃあ今度下から行ってみようか。そしたらバブルかなんか降ってくる、そういう感じでしょ。ボムが爆発するだけか。じゃあここで USA 取る感じかな。いや取れないよねこれ、上行けないもんね。じゃあこのまんま右行って速攻左行きます。そしたらリンクが出てきて、花ちゃん花ちゃん花ちゃん、そんじゃここはハテナブロック叩いたらダメだったね。リンクが出てきてね、右のブロックを壊す感じだと思ったんですけど、このクッパクラウン踏んでいきます。メカクッパクラウンか。どういう感じ、ここ一旦右行ってこのまま上行けそうなんで上行ってみるね。そしてハテナブロックを叩いて何かが出る針に当たってしまった。それじゃあ次針に当たらんようにこのブロックに押されよう。そしてここでボム兵かな。あそういう感じだったね。当たらないのこれ、大丈夫。そんでここはあれ
いけないよね。雪玉かなんか持ってくる感じかな。分かったよ、ここさ USA キノコ出すじゃん。そしてこの USA キノコを右側で取るんじゃないの。そういう感じでしょ。なんでメガクッパを倒してこっちで USA 取る。そんでさ、さっきの上の方に行ってさ雪玉を出せるっていう感じだと思うんですよ。なんでここでボム兵出すでしょ。で上に針があったからね、それ気をつけよ。でここで雪玉出してオンオフを変える。きたでここはどうすればいいんだろう。うわ、 USA キノコ取ったらダメって書いてるね。これ一旦さ USA キノコなくせばいいんじゃないのね。ここでなくして、うわダメっぽいね。最初から USA キノコを取ってきたらダメなんだろうねきっと。じゃあここでオンオフをして一旦当たっておこうか。でこのキノコの状態のまんまいけばいけるはず。そういう感じだよね、やっぱり。そして右に進みましょう。ここはオンオフしてブロック壊して土管に入るそれ以外ないんですけどね。じゃあここは右に走っていこう。走っていかなまずい気がする。下から音符を叩いてこのメットを出してこのドッスを移動する。そしてチェックアップポイントが取れる。いやありがてえ。じゃあこのまんま、あれオンオフするのかな、あのトゲコンボがね。オンオフするまでちょっと待ってみよう。あ、バーがあるからできないんだ。じゃあこのまま先に進んで良さそう。そして次は中出る。うわ待って、やべえ、なんかそういう感じだと思った。じゃあこのドア入ったらすぐ早く行こう。で右に行って USA キノコ取ってここでトゥルルッて大ジャンプ。なんでここで USA を取るでしょ。そして雪だるまはここで抜いておく。そんでここの場所でオンオフをして右に行く感じだね。と見せかけて左行きたかったんだけど、このドアで合ってんのかな。絶対違うと思う。あ、合ってるっぽいね。合ってるっぽい、合ってるっぽい。うーわ、 USA これね、僕気になったことがあるんだよね。上のカシャン取りたいんだよね。ほっ、こっちが合ってんじゃないの。熱い。え、なにこれ、なーってなに、なーって違うの、違う死に耐久っぽいな、これ。どういう死に耐久だろう。ちょっとまず仕組みがわかんないな。オンオフをブラパに踏ませればいいっていう感じ、そんな感じでしょ。ここ、やったぜ。で下に降りれるっていう感じで、チビになって上に行く。そしてどうするんだろうね。そしてまたいける感じかこれ。めんどくせ一発でいきます。ここなあ。それじゃあここのドア入ったら USA を取らなきゃいけないと思うんだよね。なんでジャンプしまくってちくわをなくさない。そして USA 取って雲を抜く感じだね。そしてここはバーが左向きになってんだ。っていうことはこのまま何もしないでジャンプしてこのまま右に行こう。そしてナイス、合ってた。そしてこのパワーブロックは多分持ってっていいと思うんだよね。このまま持っていこうか。いや持ってっていいのこれ。あ、ここで倒すんだよきっと。倒します。そしてこれでボム兵を下に落とせばいいのかな。そんな感じでしょ。合ってる合ってる合ってるっぽくない。そしてチビになって下の土管に行く感じでしょ。来ました、今日冴えてるね。ここまで、ここだけ冴えてるよ。でここでカシャーン取ります。カシャーン、うそデカキノコをまず取ろうか。一旦右の方に避けておいてデカキノコが出るのを待っておきます。そして左からジャンプしていく感じだね。うわ、あのキノコ、キノコじゃねえ、あのスター取って走っていく感じかな。どうしよう、待って。じゃあここでスター取ります。そして走っていこう。そういう感じでしょ。どういう感じ、ここ、こっちに行けってか。何これ、もうちょっと走らせて何かさしてよいや一旦ここで上に行ってみよう。カシャじゃねえんだよなるほど、この右側のハテナブロックが USA キノコっていう感じか。メカキノコになって一回当たらなきゃいけないっていう感じでしょ。ここで当たる感じじゃないの。そしてこのブロックを壊す感じじゃないのかな。なんで一旦さこの USA 取ろっか。 USA を取ってここでボム兵出す。
待って、スタートったらまずい、ボベイを倒しちゃう。厳しくないこれ。ここあいや大丈夫、あ大丈夫だね。ここで右側に行く感じだ。そうで、このままダッシュしていこう。こういう感じでしょ。やった来た大丈夫、これ合ってる、こっち合ってんの。どういう感じですかね、ここ。パンはダメでバネでブラックパック軍をどっかやれみたいな感じかな。っていうことはもうこっち自体が間違ってんだね。ここでパンを持ってったらダメなんでしょきっと。そしてこのバネを持っていく、それが合ってんじゃないのかな。そしてこのバネでブラックパック軍を当てる、一旦当ててみるね。おりゃあ、なんか出てきた。なるほど、これで上に行ける感じか。さあ行きましょう。オッケーオッケー。そしてこのとかに入って、そろそろね、あパックン邪魔しないで亀の甲羅を持ってここで投げよっか。さあ投げて右に一瞬ついていこう。一瞬ついていきます。そして抜く。オッケー。でここも、うわどうしよう。あ、ボブヘイと思ったんだけど雪で合ってたんだね。たまたま成功できました。でここでクマ抜きます。さあここはちょっと考えますね。オンオフをどっかでしなきゃいけないっていう感じか。っていうことはこのクリボーを持って音符のとこにやればいいんじゃないのかな。まあ、普通に考えてそうだよね。でここでなんか出る、爆弾。大丈夫待って、当たってしまった。下が正解か、下が正解なのか、こっちがいい。待って、なんかある。鍵は、さらにクリボーを倒す感じ、そして鍵を手に入れれる感じだね。さて戻ってきたんですけど、クリボーは倒さないけんちことでしょ。なんでクリボーはね、上にやったらいけないと思うんですよ。で気になったのが左のあのハテナブロック、これ気になんない、これでしょ正解は。合ってた、あ合ってたっぽくない。そんでこのクリボーを倒して鍵ゲットで下に行ける感じだね。オッケー、来ました。え、中間ポイントって今2個取ったっけ、もう忘れたんですけど。あ、ゴールじゃんか。このまま早く行った方がいいかもしれない。大丈夫、消すな消すなよ。え、ファイヤーも消すなそれじゃあここに来たらすぐファイヤー取ろっか。多分それが正解だと思うんだよね。すぐ左行ってファイヤーを取って溶かす。で、このカメックは倒せないよね。あーダメっぽい、ダメっぽい。じゃあもうこのね、ドアに入るしかないんで、ドアに入ります。そしたら中間ポイント、ここでやっと2個目か。なかなかしんどいなこのコースも。じゃあここで一旦チビになって、このまま右に行きましょう。上かドカンかどっちだろう。上行きます、こっちが正解。この上めっちゃ怪しくない、この上めっちゃ怪しくない。ここ何かあって、あー次右行ってみるね。で USA を取って、ファイヤー取ればいいんでしょ、それが正解でしょ。そう、そしてこのドアに入れる感じだね。上はいけないか。じゃあこのままドアに入ります。そしてこのまんま、うわどうしよう、カシャーンした方がいいのかな。この音符ブロックがとりあえず怪しいんだよね。踏みます、あ、なんもなんないね。じゃあここでカシャーン取っておいて、はなー下から行ったらダメってことはもう上から行くしかない、これが正解。そしてここでかぶれるのか、ナイス。そしてここでオンオフをしてドアに入ろう、これが正解でしょ。来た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 、どっちから行く、あどっちから行くっていうか、これはもう左に行くしかないパターンだね。で当たって1本当たって、ここで USA を取って青ドカンに入る感じ。やった来た、もうゴール近いと思うんですよね。ここでパウブロックは持っていく、持っていかないと見せかけて持っていきます。さてどういう感じだろうここ。パウブロックは
うわ、やっぱりね、パワーブロックは発動させたらダメと思ったんだけど、パワーブロック発動させたらダメだけど、このパワーブロックは持っていかなきゃいけないと思う。そしてすぐ右に走ってこう、そういう感じでしょ。来た来た来た、ここでパワーブロックは使わない、上に行こう。倒してしまった。やべ、さっき倒してここの雲抜かないけん感じか。こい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 、この場所でパワーブロック発動する、そういう感じだね。オッケー、でこの雲抜きます。さあ、そろそろゴールが近づいてきたんじゃないんですかね、制作者さん。じゃあここも雲抜くと見せかけるじゃん。一旦さ、ここ叩いておく。ピー、待って、あ、上怪しいよ、こっち正解。笑われた、大丈夫、下行く、なんか怖いんだ、下行きます、こっち行きます。退化してよ、なんでねえと、なんか出てきた、まずいぞ、あのマスクはまずい、早めに逃げましょう。行けばねこっから雪だるまでハテナブロックを叩く、そしたらどうなる。なるほど、ここにドアが出てくんのね。ゴールなのか、ゴールっぽいよ。あら、さっきの中間ポイントの場所でしょこれ、ヒントって書いてる、雪だるまを持って行けって感じかな。ここだよね、この場所に雪だるまを持って入れってことかな。そんな感じじゃないの、まずここになんかあんとかだよね。はい。まあ、はいはいいんだよ、はいはもうどうでも。で、ここに雪だるまを持ってこよっか。ここだね、ここで USA キノコ取って雪だるまを投げる、そんだけ。あ、ほらほらほら、あっつい、どうなる、どうすりゃいいの。うわ、この謎が全然わかんねえな。わかるこれ、なになに、なんか変わったね。もう一回入ってみよっか、そしたら、あ、なんかなってる、こういうことか。手間取らせやがって。で、ここでおうおう、雪だるまで、うぜ。それじゃあここでデカキノコを取らんようにしよう、降ってくるでしょ。よし、避けました。そんでここで大回しでいいはず、そしてスタートで、スタート、いや、スタート取らない方が正解っていうことにかけよう。このまま右にダッシュしていきます。そう、間に合う、間に合うよ、これでいいんでしょ。どっち、右に入ります、意味ないやんか。あ、雲に乗って左に行く感じだね。それじゃあ今度はしっかりスターを取っていこう、そしてパックも倒して雲に乗っていく。あれ、出さないの、あ、これ倒さないといけんのか、そして雲を出してもらう感じでしょ。きた。このまま右に行きましょう。もうそろそろゴールあっていいと思うんだけどな。相当長いよね、今日何分ぐらいしてる、これ1時間ぐらいで多分今ね僕してると思うんですよ。じゃあここはまたややこしいのが来たな。一旦上のハテナ叩いてみるね、これ剣、そしてこれはボム兵、どういうことでしょう。全然意味が分かりません僕には。待って、これ中間戻される、中間位置って書かれたんだよね。え、なにこれ、どうすりゃいいの、なにこれ、いや中間取りません僕。これ絶対取らされるじゃんね。このコンボはまあある、やっぱりあんじゃねえか。こっから何か違うパターン来て、頼む、なんか来て、さっきと違うパターンがあってもいいんじゃないかな。ほら、土管に入れるよ、これは熱い、来た来た来た、絶対ゴールでしょこっち。多分こっちでゴールで合ってると信じたい。やった、早く早く早く。やった、ゴールできました。それじゃあご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。